こちらはまあ随分前に買って持っていたカードなんですけど、この動画のためにね、いつ開けようかいつ開けようかって思っていたものなんですよね。自分でもすごく見たかったんですけど、ちょっとこれ開けるタイミングをなかなかね持てずに今日まで来てしまった感じなんですけど、もうちょっと思い切って開けてみようかと思いまして、開けてきます。シュリンクがかけられているので、まあ、これはあ、ここここに穴が開いているので、ここから開けていきたいと思います。あー、ちょっと待って、あ、これはツルツル系ですね。最近のあのマット系とはちょっと違ってますね。あ、ちょっとここに見えるかな、へこみみたいなのがありますね。よいしょ、あれ、なんだこれ、まあ、コマーシャルかな。結構ねツルツル系ですね。最近あんまり見なかったタイプですけど、ここがちょっとへこんでるんでそれが残念なんですけど、まあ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 、まあ、はい、いきますよ、いきますよ。あれ、なんだ、蓋がパカって開くっていうよりは、まあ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 、なるほど。え、どういうことこれ、え、こう、おーおー、待って、おー、あ、カード、はい、いきます。こっちは、わー、何これ、え、すごい、見てください、何これ、すごいのが入ってる。え、で、さらに、え、何これ、豪華すぎない。で、あ、スプレッド展開っていうか、え、これ、やだー、かわいい、え、やだー、かわいい、パメラ、うそー、え、よくない、うわ、めちゃくちゃお得。え、いくらだったかも覚えてないけどはいはい、で、ちょっと一旦ね、ちゃんと直してね。さて、こっちが何なんだろう。カードはシュリンクされてますよね。で、このなんか水色の、何、スケスケの、あ、ポーチなんだね、ポーチだ、まあ、こういう感じでスケスケのポーチがあるんですよね。まあ、まあ、エッジはノーマルで、かわいい、かわいいっすね。まあまあ、ちょっとこれにしまってどうこうするかは別問題として、はい、ちょっとこれも開封していこうかなって思うんですけど、これも開け口が全くないタイプなんで、あの、おなじみのマークがあって、バラですね、これね、バラ。開けますよ。あれ、おいし、おお、あー、そうだな、まあ、どうかな、素材感、普段使ってるものと同じぐらいの厚さなんじゃないかとは思うんですけど、ちょっと素材感がちょっとだけ段ボールっぽい寄りになるのかな、おなじみの感じなんでね。これは多分ボーナスカードでしょうね。あ、まあまあ、可愛いですね、可愛いんじゃないですか。あと色味が抑えられててね、ちょっと意外に可愛かったんですけど、まあこれはまた後で中をゆっくりとお見せしたいと思っていますので。え、待って、ちゃんと直したい。箱がすごかったね、今回。こっちとこっちにね、こう分かれているタイプとは思ってなかったんで、これはちょっと自分の中では楽しかったですね。これがね、もう中身見るのがすごく楽しみなんですけど、今は見ないんですけど、まあ後でゆっくり中身ちょっとまたお見せしたいと思ってますので、後ほど本編の動画をお楽しみに。え、ちょっと待って、こうか。で、こうなんですよね。すごいね、重みすごいよ、ほら。Thank you.